こんにちは。漢詩を読んでみませんか？浜中仁です。今回はですね、徒歩の陰中八仙歌と題する詩を中国語で朗読します。陰中八仙歌杜甫，执杖骑马似乘船，眼花落井水底眠。汝阳三斗始朝天，道逢驱车口流涎。恨不移风向九泉，左相日幸费万钱，隐如长鲸西百川，衔杯乐胜称避嫌，宗之潇洒美少年，举觞白眼万青天，皎如玉树临风前，苏静禅斋秀佛前，醉中往往爱桃禅，李白一斗诗百篇，长安世上酒家眠，天子呼来不上船，自称臣是酒中仙，张旭三杯早草上船，脱帽露顶王宫前，挥毫落纸如云烟，交随五斗方卓然，高谈雄辩今四言，执杖骑马似乘船，眼花落井水底眠，汝阳三斗始朝天，道逢驱车口流涎，恨不移风向九泉，左相日幸费万钱，隐如长鲸西百川，衔杯乐胜称避嫌，宗之潇洒美少年，举觞白眼万青天，皎如玉树临风前，苏静禅斋秀佛前，醉中往往爱桃禅，李白一斗诗百篇，长安世上酒家眠，天子呼来不上船，自称臣是酒中仙，张旭三杯草上船，脱帽露顶王宫前，挥毫落纸如云烟，交随五斗方卓然，高谈雄辩今四言。この詩はですね、押韻しているんですが、これ七言古詩なんですが、全部の句で、ですね、押韻しています。マイク韻と言います。
ですね、大変、珍しい、珍しくはないんですけども、ですね、ちょっと変わった韻の踏み方をしています。今回は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。